すべては王のために。チャプター3が最後かな。チャプター4か3だろうな。大体ダウンロードコンテンツってまあ1時間か1時間半から2時間ぐらいでクリアできるような内容なんだよな、イメージ的には。バイオなんかもそうだけど、だからこれが最後か次が最後ぐらいじゃないかな。イグニス、グラデオ、一人か、プロンプトは。絶好のチャンスかな。アーデン。え？あれ？バレちゃった。なんでわかった？あ、もうあんなところに殴りつけてきたらそりゃそうか。ここまでお疲れ様。ねえ、主のこのざまを見てどう？何を。君、本当はがっかりしてるんでしょ。立派な王になると期待して命までかけてきたのに。やめろ。俺もなんだから、諦めろ。旅も未来もここでおしまい。何を言っている。ノクター。へえ、すっかり仲良くなったね。一つ提案なんだけど、ここでみんな一緒に、それとも君が俺と一緒に、どっちがいい？あ、これが分岐エンディングか。え、一つしかない。一つしか選べない。どこ押してもダメだ。一周目は一つしか選べないってことか。リトライポイント記録中って書いてある。それが答え。最初から決めていた。何があろうとノクトは最後まで守り抜く。君に使いこなせるわけないよね。この剣がその身を犠牲に。指輪の力を使ったと聞いた。ならば俺にも。多分これで失明ってことなんだろうな。アーデンに潰されんのかなと最初思ったけど、指輪のリスクでかな多分。え？かっこよすぎるやろ。それ使う。
してくれ。待て、やばい、指輪使ったからヌクトと同じで瞬間移動できるようになってる。あれ、周りのタコ敵倒した。まだ1匹いるぞ。お前何逃げてんだ。よし、オッケー。そしたら1匹だからファイヤーで攻めていこう。全然攻撃してこない。なんだこいつ。うわ、全然違うやん。え、これさ、ダメージが10倍まで伸びるようになってる、指輪の力で。だって周りの雑魚敵速攻で溶けるよ。それでもアーデンは鬼堅いけど、俺は慣れてきたな、資格のやつ。ほら毎回打てるようになってきたわ。ガードしてるけど、アーデンさん何回やって、今資格押してもダメだった。これさ、待って、あ、技増えてないんだ。なんか指輪の力でさ、3つ目のゲージの技、ま、え、なあ、チャプター3以上ありそうだね。チャプター4あるな。あれ、エピソードイクニスリザルト終わりだ。これでなこと。ノクトは、ノクトは無事か。無事だ、お前が守り抜いた。そうか。イグニス、どこだ。ノクト、イグニス。死ぬな、生きて、お前の使命を果たせ。ノクト、イグニス。俺は俺の決着をつける。ノクティス、待っているぞ。あー、これで、まあ今なんかまだ目見えてたけど失明したってことなんだろうな。これがまあ本編で語られたルートっつうのか。でもう一個あるらしいから、ちょっとそれやろう。あー、こういう感じか。あ、まだ左で流れてるね。そっか、アーデンとか帝国に潰されたと思ってたけど、そういうわけじゃなかったんだね。指輪で持ってかれたんだ、目が。いや、男すぎるわ、イグニス、マジで。
調子は。別に。決めるのはノクトだ。だが迷い悩むことはみんなで一緒に考えよう。一人で抱え込まないでくれ。また来る。いろいろあったけど結構楽しかったわ。ああ俺もだ。だから思い残すことなく使命を果たせる。お前らとルーナが守ってくれたおかげで。ノクト、俺は最後まで大切なものがあるから俺はここまで来れたんだ。一人で行くんじゃねえよ。お前らの思い出も一緒だ。イグニス、ありがとな。
失明の理由、これで失明しましたよってことだね。これ分岐あるだよね。なんかこれでもちょっと違うというかさ、やっぱイグニスはもう結構前からもうノクトが死ぬってことは分かってたみたいな感じだよね。ちょっともうやってみるわ。